改めまして、神谷博史です。小野大輔です。では早速リスナーのあなたから届いた普通のストーリー、略して普通オタを紹介していきましょう。しょう。はい、いきますよ。これなんか番組への要望ですね。そういえば前に、募集しましたけども、早速来たみたいです。千葉県ラジオネーム菊池インスコーさんです。菊池インスコー、はい。お二人にやってほしいことということですが、私はぜひお二人で歌ってほしいと思います。将来的にはその歌が CD 化するまで頑張ってください。今メールすると反映されるということなので、とても楽しみです。おー、ですって。今メールすると採用それ即じゃないよ。あ、そうなんだ。さすがに確かにすごく参考にはいたしますが、そうそう、採用されがちですけどっていうことは言いましたけど採用されるとは言ってないけどね。まあでも菊池インスコーさんはですね、うんうん、歌ってほしいということらしいですよ。おー、まあ早速じゃ あ、 小野くんが今から歌うみたいなので、さてと僕ね、歌苦手なんですよ。あ、僕もですね、はい、うん、あれこの間、はい、こうね、かけてたあのガオっていうのは、あー、ね、歌わないんですか。歌わないですよ。 あれ歌わないんだ。聞く方なんだあれは聞く方だよ。だってカラオケなんてここ数年全然行ってないもん。行ってる？カラオケね、いや、やっぱね、こう行かなきゃいけない流れができる時があるじゃないですか、やっぱり。で、まあ、連れて行かれて歌った時があったんですけど、うん、そん時は、はっちゃけられるんですよ。カラオケ自体は好きなんだ。うんうん、僕も嫌いじゃないのね。カラオケ自体は嫌いじゃないんだけれども、うん、やっぱり仕事として、なんだろう、その歌の仕事がやるようになってからは、しんどい。そう、お仕事として、ちゃんとギャランティーをもらって、作品として、はい、自分の作品としてってなると、やっぱね、これ、自由には、自由もあるけど、うん、やっぱ責任も伴うわけじゃないですか。そうなんだよね。なんかさ、声優さんってさ、声だけ聞いてるとさ、歌下手には見えないよねって、聞こえないよねって言われるじゃない？言われない？あー、ね、まあちょっと綺麗な声だったり。はい、それとこれとは別問題なんですよって強く言いたいです僕は。ね。実際さ、歌手の方がね、普通の喋りの声が魅力的かどうかって言ったら、またさ、別問題ですからね。別問題。割と喋ってる時は普通なのに、歌になるとすっごい魅力的に聞こえる人とかいるじゃないですか。僕すごいなと思う。大黒摩季さんとか、すっごいハスキーなのに、歌うとこう、かっこいいよね。かっこいい。ああいう人好きですね、僕。そう。僕って、少なくモノクはどうか知らないけども、僕は逆ベクトルの人なので、はい、その普通のセリフとかその喋る声とかは魅力的に聞こえるかもしれませんけれども、うん、歌は決してそうではありませんよということですよ。いや、でもね、これでもね、要望来たからね、ちょっとこう、前向きに考えつつね。まあ、もしそういう企画があるんだとしたらね、うん、まあありませんけど、今んとこ。はい。バサリ。まあ